こんにちは、菅野です。今日もですね、オリジナルのタオルを作ろうと思っているあなたに向けたプロからのワンポイントアドバイス、これをですね、していきたいと思います。よくですね、高校とかのね、クラブ単位で、ちょっと作りたいんですとか、またあるいは、文化祭でクラス単位でね、ちょっと30枚、40枚作りたいんですっていう時、ご注文いただいたりとか、お問い合わせいただくこともね、多いんですけども、これの作り方なんですね。特にマフラータオルなんかで応援グッズで父兄さんとかも合わせて作りましょうということで、100枚ぐらいの注文いただくことがあります。でこういった場合、何をまず優先するかということなんですね。でまずは、若干ガサガサしても汗の吸収が悪くても、このタイプが安く欲しいということであれば顔料プリントという方法を使います。あるいは、やっぱり体操部あるいは運動部なんで、まず第一はやっぱ汗の吸収でしょうということであれば染料プリントっていう方法をねお勧めすることがあります。やっぱりでも毎年やっていただくような、野球部のとかねサッカー部とかいうところではやっぱりこの染料プリントっていう方法を、私どもはお勧めします。というのもやっぱり先ほどもね申し上げたようにやっぱり汗の吸収が顔料プリントは悪いんですね。で触った感じもガリガリちょっとしたします。であるいはちょっと若干のその色落ちも心配だということで、そういうことを考えるとやっぱり染料プリントという方法が一番いいと思うんですね。ただやっぱり若干高くなるっていうところが弱点なんですが、この辺りはですねデザインとかその辺で、考えて、言っていただければ、枚数によって値段の差も出てきたりすることもありますのでですね、その辺合わせてですねご相談してみてください。よろしくお願いいたします。